こんにちは、岩根です。今回は無料で配布されているアフターエフェクツ用のプラグイン、セイバーをご紹介します。このチャンネルではお絵描きやアニメ作りに役立つ情報を発信していきたいと思っています。少しでも興味を持たれた方はチャンネル登録をお願いします。また必ず使うお約束はできませんし、使ったからといっても何のお礼もできませんが、配信で使用可能なオリジナルキャラをお持ちの方は、Twitter の DM 経由でお貸しいただけると嬉しいです。セイバーは、ビームやスターウォーズのライトセーバーのような表現、テキスト入力した文字を光らせることが簡単にできるプラグインです。この動画の説明欄にあるリンクから、フラッシュバックジャパンのセイバーのページを開いてください。ダウンロードの項目まで画面を下げて、Windows か Mac を選んでクリックします。ダウンロードされるのは実行ファイルなので、これを開くだけで After Effects に自動でインストールされます。今表示されているのは、背景の上にキャラクターのセルレイヤー、セイバーという名前のテキストレイヤーという構成です。レイヤー、新規平面で黒いレイヤーを作ります。モードはスクリーンか加算にしてください。エフェクト、ビデオコーパイロットのセイバーを選択すると、中央にライトセーバーのようなものが出ます。スタートとエンドの位置は、マウスで両端の丸十字を移動させることで調整できます。光の形は、プリセットの右側の長方形をクリックすることで選べます。光をアニメーションさせることもできます。スタートエンドの位置を設定してキーを打つことで光のアニメーションとして利用可能です。僕は画面の最下部に炎の棒を置いて画面外からの炎の演出でよく使います。カスタマイズコアでデフォルト画面で調整できなかった細かい調整も可能です。スターウォーズのライトセーバーが伸びていくようなアクションを作る場合は、カスタマイズコアを開いて、スタートオフセットとエンドオフセットを調整します。下から上へ光が伸びていくようにしたい場合、まずエンドオフセットを0にします。これで光のラインが消えました。この状態でエンドオフセットにキーフレームを打ちます。1秒で光の伸びを完了させたい場合は、1秒のところでエンドオフセットを 100% にします。再生するとこんな感じです。光のラインを上に向かって消していきたいときは、スタートオフセットにキーフレームを打ちます。今回2秒9コマでスタートオフセットが 100% になるように設定しました。この2つの操作をしたものを再生するとこんな感じで光がインアウトします。ビームが飛んでいくような場面で使えると思います。キーフレームを解除します。光のラインに奥行きを持たせたいときには、スタートサイズとエンドサイズを調整します。調整の幅は 0% から 200% までなので、200% より光の幅を太くしたいときには、コアサイズの数字を大きくして対処します。こういう感じで、スタートとエンドのサイズを個別に調整可能です。フリッカースピードを最大の32。
フリッカーインテンシティを 100% にして再生すると、このように光の強弱を表現できるので、切れかけの蛍光灯などに使えると思います。文字を光らせるには、カスタマイズコアのコアタイプでテキストレイヤーを選びます。コアタイプの下のテキストレイヤーで、テキストが表示されているレイヤーを選びます。このように簡単に文字を光らせることができるので、あとは各種パラメータを調整してお好みの映像を作ってください。OLM ディスタンスグラデーションと同じようにセイバーでも輪郭等加工が作れます。セイバーはマスクにしか適用できないので、最初にキャラクターのマスクを作ります。キャラクターのセルを選んだ状態でレイヤーのオートトレースをクリック、ポップアップボックスの OK をクリックするだけで透明部分と彩色部分を分けたマスクができます。マスクが選択されている状態でキャラクターのレイヤーを選んでコピーします。コントロール C。これでコピーできました。コピーしたものをブラック平面にペーストします。コントロール V。そうするとキャラクターの形のマスクができます。カスタマイズコアのコアタイプでレイヤーマスクに変更します。マスク部分が光りました。ここにキャラクターのレイヤーを重ねると輪郭等加工の出来上がりです。色はグローカラーで変更できます。プリセットを変更すれば光の効果を変化させられます。以上、僕がアニメを撮影するときによく使うアフターエフェクツ用のプラグイン、セイバーを紹介させていただきました。前回解説した OLM プラグインズと EFZ プラグインもアニメ撮影に便利なプラグインです。未視聴の方はご覧いただけると嬉しいです。そして両方見て、もっと便利な使い方があるよとか、他にも使い勝手のいいソフトやプラグインがあるよということを知ってらっしゃる方、あるいはアニメ制作のことで知りたいことがあるんだけどというような方はコメント欄で教えてくださると助かります。次の動画でお会いしましょう。さようなら。